目を気にせば後ろめたく、そなたの立場を思えばさらに辛く、負の条件が募れば募るほど愛とはさらに深まるもの。故に人は金を金と知っていながらもあえて犯してしまうものなのです。それが人の世の辛きところ。そうだ、よく言った。我はただ彼の大いらつめが愛しいのだ。それが図らずしも祈りであっただけなのであります。巫女様。おお、我が妹よ。天照大御神様、我ら真に惹かれ合っているのです。なのに惹かれ合えば惹かれ合うほど息が遠ございます。そなたたちの気持ちは痛いほど感じます。天照大御神様、我らはどうしたらよいのでしょう。どうしたらよいのでしょう。かくなる上は、そなたたちはこの世で結ばれるわけにはまいりません。結ばれたければ、新たな世へ行くしかないのです。そなたと契りを交わすは必要。そなたと兄弟であったこともすでに決まっていた。それが、この世の我らの運命だ。お互い、新しい世で結ばれよう。この世で結ばれるのであれば、そなたさえいれば未練などない。棺の巫女の地位など喜んで弟にくれてやる。私も未練はありませぬ。よろしい。ではこれよりそなたたちを新しい世へお連れいたしましょう。おお、出た、出た、出た。何かこの雰囲気を保てる額を揃えました。こうして切ない兄妹は天照大神によって互いの生きる道を新しき世に見つけたのでありました。この世では二人は愛を育むも、それはこの世で育んではいけない愛でありました。哀れ狩野巫女、哀れ狩野大いらつめ。しかし、しかしそう申されますな、それはあくまでこの世での二人。ああ、見よ、この世を離れ新しき世へと向かう二人を。おー、雨かける二つの御霊は悠々と夜空に舞い上がっていったのです。棺の巫女よ、我が兄君よ、青き翼が紺碧の夜空に舞う。山岳を離れ空に一生するを見れば、己が思いも新たしき世にて報われんことを。後の人への教えたらんことを。あっぱれであります。しかし姫様、途中の不作法はどうしたものでありましょうか。消しかけたのはあなたでしょう。まったく大人げない。旗の宇治の皆様、よく見せてくれました。そなたたちの迫真の技おぎ、見事でありましたよ。我らの技おぎがあの天照大御神をも動かしたもうたのです。よく言うよ、技おぎとはなんてるけとか言ってたくせに。芝居を脱線させといてさ。こらこら若いの、何はともあれ我らも救われたではないか。まったく肝を潰しかけましたよ。何はともあれ神のご加護がめでたしめでたし。あ、あれを見られよ。おお、あれは天照大御神が空を舞っておられるぞ。もしかしたらあのうねめは本当に天照大御神であったのでは。そうかもしれん。あのうねめ、神の世界の方々は人には及びもつかぬものでありますね。うん、いやいや、見事であった。技おぎの思いが神にも通じた素晴らしい出し物であった。ここにいる我々皆が今見たことは霊言新たかなる神の印として後々まで伝えるよう。この印を忘れずに帰りましたならば、必ず必ずこのことのみを伝えられよ。うずめのやつなかなかやりよる。天照大御神なのになりすますと。うずめらしいではありませぬか。まあな、あやつのおかげで
神々は笑い、恋人たちは元に戻り、技おぎどもは拍手喝采を受けた。ろくなことはせんやつだが、ろくなことは転じて周りを沸かすやつでもある。もうお許しになられたらどうでしょう。うむ、そうしたいのは山々だが、我一人の判断というわけにはいかぬのだよ。しかしあの者は何かしらと機転を利かせ、うまくすり抜ける術を知っておる。誰にもおもかつようし、巧みな技を持って生まれた天賦の才だ。あの者に惹かれない者はおらぬだろう。詰まるところ娘とはそういうやつだ。皆の者、今宵は大いに楽しませてもらった。忙しい中、急にもかかわらずお越しくださった各国の士族方、はるばるお越しいただいた鏡の大君、並びに新郎新婦の和光と重ねて御礼申し上げる。そして宴を盛り上げてくれた旗氏、桂木氏、大和の綾氏の三氏、三氏にはこの度の功をもって褒美を取らせる。これからも我らが政を助け、おのおのの国を繁栄させたし、まことにまことに縁竹縄と相なり、皆の者にはそれぞれにご堪能せられたこと、心から喜び申し上げる。ここをもって宴はお開きとし、これから我らも新しき門出の新床に入る。鮫山の余韻はおのおの国へ帰って後、心ゆくまで知らしめられたし、そしてまた新たな心で国を治めてまいろうぞ。カタカタよろしく頼みますぞ。どうやらつつがなくことが運んだようであるな。え、では我らも新たな夫婦の誓いを立て、あの者たちの命を祝福しに参るとするか。ま、雨の皆かぬしの神より、高みむす日の神、神むす日の神の御柱の神、なりまし神の地ようて、もろもろの天津御神たちの御事を持ちて、漂いる国を我らイザナミ、イザナキが治め作り固めんなし、八百万の神たちを生みし、足利の中津国は、今宵晴れやかなる祝いの儀をにぎにぎしく行いおわんて、我らもろもろの神たち、諸々の天津御神たちが身を受け継ぎ、美しき青一草の民に至るまで不育することを誓い、共に喜ば。それより、うまし足利の中津国の御事持ちをことほぎ、その祭りごとのつつがなきをねぎ、朝日のただ差し、夕日のひれるごとく、常しないに安寧を保つたたえごと、終えます楽とのる。おお、諸々の神々をいざ、うまし足原の中国へ、いざいざ。長丁場の我の遊びに付き合うていただき、誠に感謝申し上げます。お楽しみいただけましてでありましょうか。幸いにもそうでありましたらば、我らこれほどの喜びはございません。